おばあちゃん、大変そう。どうする？何かできるかな？うん、行ってくる。おばあちゃん、それ僕が持つよ。まあ、ありがとう。大丈夫だよ。光持ってるよ、偉いね、助かるよ。グッドグッドグッドベリーグッド。自分からお手伝いする勇気、その優しさがおばあちゃんの心。ありがとうね。とっても助かったわ。どういたしまして。自分から気づいて行動できて本当に偉かったね。優しい心は世界で一番かっこいいね。